家族の健康を考えてグリコ炊き込み御膳鶏五目。息子の仕送りに塩分量が 1.1g で美味しいこの父の愛をそっと入れる。まあ家を出たくらいじゃ親の健康管理からは逃れられないってことで美味しかったよ。よーし、美味しさよし、塩分量よし、我が家の炊き込みご飯これでいく。他にもたくさん